今回は1000件円部の実装で入手手段が増えた無料取引券の入手量などを解説。まずは現時点で入手できる無料取引券の方をカウントしていきます。一つ目は天王原と心臓修復施設で入手できる無料取引券。こちらは天王原で毎時42000、心臓修復施設で毎時23400手に入るので、合計で毎時65400の獲得。1週間で10987200の無料取引券が手に入る計算となります。2つ目が環境観測。こちらは2日に1回40万と36万の無料取引券が手に入り、1週間のうちの火曜日、木曜日、土曜日に入手できると推定すると、毎週228万の無料取引券が手に入る計算です。配達は無料庁が自身で発注するものが1つと配達依頼を3つこなし、実験区域は外注しても全く受注されないので、こちらも自身でこなすことで合計で1日あたり60万4450の無料券を獲得、1週間で423万1150獲得できる計算です。今回のバージョンから16万3000手に入るレア配達がどうやらあるっぽいのですが、こちらは出現頻度が少なすぎるので省略。1000件円部は1回あたり最大で32万、1週間あたり最大で672万の無料取引券が手に入りますが、カードの引きによって入手量が大きく上下してしまうので、今回は全てレベル8だったと仮定して、毎週252万の無料取引券を入手できると考えます。自家商品の取引も比較的容易に達成できる1個あたりプラス3000と計算。自家商品は1日あたり170個購入できるので、1日あたり51万の無料取引券が入手できることになります。今回のバージョンで1週間で入手できる無料取引券の入手量はおよそ2400万程度。ただ、こちらは1000件円部のレベルは8。自家商品の利益はすべて3000固定とやや下振れでの計算なので、実際の数値としては毎週獲得量は2500万程度に到達するかなといったところ。現時点での主な無料取引券の消費先である無料刻印券と精密加工券の価格は上記の通りで、両アイテムを毎週すべて取り切るには2760万の無料取引券が必要となるので、おそらくよほど上振れしなければ足りないというレベル。ただ、無料刻印券は大量に必要になるものでもないので、毎週は必要ないですし、精密加工券の5段階目は1個あたり42万とちょっと高すぎるので、どちらかを無視すれば必要な無料券の量は1900万から2300万程度で済ませることができます。さらに両方無視するのであれば、毎週消費量は1440万程度で済むので、1000万程度の黒字という非常に余裕ある数値となります。無料取引券を毎週大量に溢れさせる必要もないので、入手場所を減らす、つまりデイリーでやる要素を減らせるということになります。各入手素材ごとにこなせば良いタスクは上記の通り。精密加工券と無料刻印券の両方を無視するのであれば、地域取引と自家商品取引が下振れしなければ到達可能。少し余裕を持たせたいのであれば、週に1回の環境観測を追加すれば、プラス230万となるので、十分に交換可能です。精密加工券の5段階目を無視するのであれば、追加で1000件円部と環境観測を実施。合わせて無料場と実験区域の配達を依頼しておけば余裕が出るでしょう。無料刻印券を無視して精密加工券の5段階目を取りに行くのであれば、全てこなす必要あり。ただ、配達依頼の配達場所は無料場ではなく、実験区画でもカバー可能です。ただ、注意点として今回の計算では特産品やコンパスなどは含めておらず、あくまでも刻印券と加工券の計算のみ。このあたりを全て購入すると、さらに400万程度の追加の支出が発生するので、根本的に無料取引券が足りないということになります。なので、基本的には精密加工券の5段階目の購入を諦めるかどうかになる形。どちらの購入を選ぶかはご自由にといったところ。以上で、無料取引券の入手量や消費先の紹介と解説を終わります。今回の動画が攻略の参考になったらグッドボタンとチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。